Good evening.
Thank you.
せ。ほっ。はっ。やっ。そりゃ。はっ。そりゃ。はっ。ふっ。ふっ。せや。ふっ。はぁ。せ。やっ。はぁ。はっ。くらえ。癒しよ。炎よ。Yeah!
Wow.
よっ、ほっ、ほっ、やっ、よっ、ほっ、ふん、やっ、よっ、ほっ、ほっ。しつこいな。さっさと帰れよ。リクとナミネを助けるまでは帰れないよ。助けてほしいって頼んだ覚えはないけどな。忘れたのか？帰りだってお前が帰ってくるのを待ってるんだぞ。お前こそ忘れたのか？キングダムハーツの扉を閉めるときに言ったはずだ。帰りを頼むってな。そういうことさ。俺はもうあの島には帰らない。そう決めたんだ。カイリだけじゃないだろ、たくさんの友達が。あんなどうでもいい連中なんてとっくに忘れたよ。なんだと？お前はどうなんだ？島の連中の顔一人一人覚えてるのか？そんなの当たり前。気にするなよ。この城で過ごしてるうちに誰でもこうなる。そうさ、どうでもいいことを忘れて初めて本当に大切なことを思い出せるんだ。俺は思い出したんだよ、ソラ。今の俺にとって一番大事なことが分かったんだ。ここでナミネを守る。それ以外はもうどうでもいい。なあ、リク。戦ったら思い出すかな？試してみろよ。
残念だったな。お前なんかと戦っても俺は何にも思い出さない。なあリク、喧嘩する暇があったら一緒にナミネを助けよう。一緒にだと？お前らしいよな。そうやってお前はいつも俺の心に踏み込んでくる。待てよ、俺がいつそんなこと。どうせ忘れたんだろ。お前にとってはどうでもいいことだったんだ。必ず助けるからな。苦しいか、ナミネ。お前のせいで幼なじみの二人が争ってるんだからな。同情するね、心から。やめときな。誰でもない俺たちは誰にもなれない。おかしいよな。リクと俺、考えてることは一緒なんだ。二人とも、ナミネを助けたいと思ってる。なのに、なんで喧嘩になるんだ？そりゃ、リクとは昔からいろんなことでぶつかってきたけどさ。喧嘩するほど仲がいいんだよ。うん。俺はそう思ってた。でも、あいつは違ったのかな。弱気だな。三人は親友でしょ。そうや、ジフ、誰だっけ。はあ、私たちの記憶もだいぶ怪しくなってきたね。ソラ、先を急ごう。リクだってちゃんと話せばきっと分かってくれるよ。だよな。いつだって一緒だったもんな。俺とリクとナミネはさ。